皆さんこんにちは、ミミチャンネルです。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今回はコラボ動画です。毛糸手芸コットン柳屋さんのこちらの毛糸ウォーミーを使ってグラニービッグシルエットカーディガンを編んでいきます。こちらのウォーミー、ウール 60%、アクリル 40%、40g 約 80m 入った並太毛糸になります。高い発熱性能を持ってさらに静電気防止を兼ね備えた毛糸になっております。着るととっても暖かいのでこれからの季節にぴったりです。カラーバリエーションもこれだけあるのでお好きな色で編んでみてください。材料はこちらです。こちらのウォーミーを2色用意します。メインカラーと差し色2色選んでいただきます。使用玉数は動画の最後と概要欄に記載しておきますのでぜひ最後までご覧ください。かぎ針は8号針を使用します。こちらの貝ボタンは 25mm のものになります。その他、ハサミ、とじ針、段数マーカーを準備します。それでは早速編んでいきましょう。編み方の手順1番目です。前身ごろ、後ろ身ごろ、袖部分を一気に六角形で編んでいきます。指に2回糸をかけて輪の作り目から始めていきます。輪ができたら針を中に入れて一度引き出して糸を引っ掛けて引き抜いて引き締めておきます。鎖編み3目で立ち上がります。鎖編みは針に糸をかけてこのまま引き抜く。これで1つ鎖編みができました。1、2、3目鎖編みができました。この鎖3目も目数に数えるので、もし最初の目がわからなくなりそうな方は鎖編み1、2、3目目、ここの右側の1本と裏山に段数マーカーをつけておくと便利です。このまま輪の中に長編みを編んでいきます。長編みは針に糸をかけて輪の中に針を通したら引き出して3本かかったうちの左側2本だけを引き抜きます。引き抜いたら最後針に2本糸がかかっているのでこれを一気に引き抜きます。これが長編みです。もう一度長編みを編みます。針に糸をかけて輪の中に針を入れたら引き出して3本かかったうちの左側2本だけを引き抜いてさらに2本引き抜きます。これで柱が1、2、3本できました。次に鎖編み2目編みます。1、2、2目編めたらまた柱を3本作りたいので長編みを3目繰り返し編んでいきます。針に糸をかけて輪の中に針入れて引き出して3本かかったうち左側2本を引き抜いてさらに2本引き抜きます。1、繰り返します。2、3、長編み3目編んだらまた次は鎖2目編みます。1、2、この長編み3目鎖2目というのを繰り返し編んでいきます。この3つの柱の塊が6個できるまで編んでいきます。1、2個できているので次3つ目です。長編みをまず3目です。2、3、3目編めたら鎖編み2目です。4つ目、長編みを3目、鎖2目です。5つ目、長編み3目、鎖編み2目です。1、2、次6個目でちょっとねだんだん編みづらくなるので編み始めにこの編み地をぐっと寄せてあげると編みやすいです。長編み3つ、長編み3目編めたら鎖2目、1、2、ここまで編めたら一度糸を休めておいてこの長編みの柱が1、2、3、4、5、6個できたので輪を縮めます。編み地をスタート地点にぎゅーっと寄せていただいたら糸端を一度引っ張って
2本あるうちの輪っかの縮んだ方の輪っか、こちらを引っ張って輪を縮めていきます。縮まったら最後に糸端をもう一度引っ張ります。針を戻してマーカーをしておいた鎖3目め、ここに針を入れます。このまま引き抜き編みです。1段目ができました。次2段目、鎖編み3目で立ち上がります。1、2、3。また不安な方は鎖3目めにマーカーをしておきます。2段目は1段目で鎖2目を編んだこのスペースに編み入れていきます。まず長編みです。1段目で鎖2目で編んだこのスペースです。ここに長編みをまず1つ。長編み1目編めたら鎖編みを1つ編みます。さらに長編みを1つ同じスペースに編み入れます。次に鎖2目編んでいきます。1、2。鎖2目が編めたら先ほどと同じように長編み1、鎖編み1、長編み1というのをまた前の段の同じスペースに編んでいきます。長編み1つ、鎖編み1つ、もう一度同じスペースに長編みを1つ。この編み方で全ての前の段の鎖編み2目のスペースに編み入れていきます。もう一度一緒にやっていきます。次の鎖2目のスペースはここになるので、ここにまず長編み1、鎖編み1、長編み1と編んでいきます。長編み1、鎖編み1、同じスペースに長編み1。ここまでできたら鎖編みを2目です。1、2。そしたらまた同じスペースに長編み1、鎖編み1、長編み1です。長編み1目、鎖編み1つ、同じスペースに長編みを1つ。これを繰り返し編んでいきます。では次の鎖2目のスペース、こことここ、1、2、3個同じように編んでいきます。ぐるっと編んできたら最後このね鎖編み3目で立ち上がった手前の前の段の鎖2目のスペースに来ました。ではここでは同じようにまた鎖2目のスペースに長編みを1つ、鎖編み1つ、同じスペースに長編み1つで鎖編み2目、1、2。また同じスペースに長編みを1つ編んだら鎖編み1つして、本当だったら長編み1つ編んでいますが、この鎖3目の立ち上がりが長編み1つと数えたいので、長編み1、鎖編み1つしたところで鎖3目目、最初の目に引き抜きます。2段目ができました。では3段目です。鎖編み3目で立ち上がります。2、3。また不安な方は3目目にマーカーをしておきます。3段目は前の段の鎖2目のスペース、ここに六角形の角になる部分を編んでいきます。さらにこの角と角の間の長編み2目の間のスペース、ここにも編み入れていきます。ではまず角の編み方です。長編みを3目編みます。1、同じスペース、2、同じスペース、3、長編み3目編めたら鎖編み2目です。1、2。そしたらまたさらに同じスペースに長編みを3目編んでいきます。今長編み3目編み入れた同じスペースです。1、2、3。長編み3目、鎖2目、長編み3目というのを前の段の鎖2目のスペースに編み入れてきました。これが3段目の六角形の角の編み方になります。そしたら次、前の段の鎖2目のスペース、ここになるのですが、その手前の長編みと長編みの間のスペース、
ここに編み入れていきます。ここには長編み1つと鎖編み1つ、そして長編み1つ、同じスペースです。こちらを編んでいきます。この繰り返しになります。もう一度一緒にやります。前の段の鎖2目のスペースは角になるので、長編み3目、1、同じスペース、2、同じスペース、3、長編み3目編めたら鎖編み2目、1、2、2目編んだらまた同じスペースに長編み3目です。1、2、3、角が編めました。そしたら次、前の段の鎖2目のスペースはここになりますが、その手前の長編みと長編みの間のスペース、ここに長編みをまず1つと鎖編みを1つ、さらに同じスペースに長編みを1つと編んでいきます。この繰り返しになっていきます。ではまた角と長編みのスペース、1、2、3、3回同じように繰り返していきます。はい、繰り返し編んできました。では次の角ですね、前の段の鎖2目のスペース、ここにも角の編み方です。長編みを3目、2、3、鎖編み2目、1、2、もう一度同じスペースに長編みを3目です。1、2、3。最後の角が編めたら立ち上がりの鎖3目のところに戻ってきました。ここにも長編みと長編みの間、ここ編み入れていきたいので、立ち上がりの鎖3目のこの隣のスペースに長編みを編み入れます。前の段の立ち上がりの鎖3目と長編みの間のスペース、ここに針を入れて長編みを1つです。長編み1つ、ここまで編めたら鎖編みを1つして最初の立ち上がりの鎖3目目に引き抜きます。この鎖3目が長編みとカウントするということになります。3段目ができました。では4段目、鎖編み3目で立ち上がって、また不安な方は鎖3目目にマーカーをしておきます。4段目は角の編み方もこの間のスペースの編み方もほとんど変わりません。まず前の段の鎖2目のスペースに針を入れて、長編み1つ、鎖編みを1つ、長編みを1つ編んでいきます。この長編み1、鎖編み1、長編み1という編み方で4段目はすべて編んでいきます。ただ角だけは鎖編み2目、1、2、2目して同じスペースに同じ長編み1、鎖1、長編み1を編み入れていくという形です。同じスペース、ここにもう一度長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つ。4段目の角の編み方はこちらになります。そしたらこの長編みと長編みの間のスペース、前の段の長編みと長編みの間のスペース、ここにも同じように長編み1、鎖編み1、長編み1と編んでいきます。長編み1つ、鎖編み1つ、同じスペースに長編みを1つです。もう一度前の段の長編みと長編みの間ですね、ここにもう一度同じように長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つと編んでいきます。ここまで編めたら次、鎖2目のスペース、角に来たので先ほどの角と同じことを繰り返していきます。長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つ、角になるので鎖編みを2目、1、2、同じスペースにまた同じ編み方、長編み1つ、鎖編み1つ、同じスペースに長編み1つ、角ができました。そしたらまた次の
長編みと長編みの間のスペース、ここに同じように長編み1、鎖編み1、長編み1、これをもう一度長編みと長編みの間のスペース、ここに繰り返していきます。長編み1、鎖編み1、長編み1です。また次、角の鎖2目のスペースに来たので、先ほどと同じように繰り返し編んでいきます。すべて繰り返し編んでいって、ちょっとこのまたね、立ち上がりの手前の方までは同じように編んでいきます。はい、ぐるっと編んできて、最後のここですね、前の段鎖2目のスペースに角を編み入れたところです。では次、またね、長編みと長編みの間のスペース、ここに同じように長編み1、鎖編み1、同じスペース、長編み1と編んだら最初に戻ってきました。前の段と同じように前の段の鎖編み3目の立ち上がりと長編みの間、ここにも編み入れていきたいので、前の段の鎖編み3目と長編みの間のスペースに針を入れて、長編みを1つ、鎖編み1つ編んだら、最初の鎖3目の立ち上がり、ここに引き抜きます。4段目ができました。では5段目です。鎖編み1、2、3目で立ち上がって、3段目と同じように、まず角ですね。前の段の鎖2目の中には長編みを3目、鎖編み2目、長編み3目と繰り返していきます。角の編み方です。1、2、3、鎖編み2目。もう一度同じスペースに長編み3目です。2、3。角ができたら次の鎖2目のスペースの角まで長編みと長編みの間です。ここと長編みと長編みの間、ここと長編みと長編みの間、ここ3つスペースがあるので、そこに編み入れていきます。この角の次は3段目と同じように長編みと長編みの間に長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つと編み入れていきます。次の長編みと長編みの間には長編み3目を編んでいきます。1、2、3。そしたらまた交互なので、次の長編みと長編みの間のスペースには長編み1、鎖1、長編み1と編んでいきます。このように今後奇数段は角の間は次は長編み1、鎖1、長編み1から始まり、長編み3目とこの長編み1、鎖1、長編み1というのを交互に繰り返していきます。で、必ず角の手前、次も角の手前は長編み1、鎖1、長編み1になるという形になっていきます。ではもう一度いきます。角、鎖2目のスペースには長編みを3目です。2、3、鎖編み2目、1、2、同じスペースに長編みを3目です。1、2、3。では次のスペースです。長編みと長編みの間のスペース、ここには長編み1、鎖編み1、もう一度長編み1です。これができたら交互にしたいので、次の長編みと長編みの間のスペース、ここには長編みを3目です。1、2、3。長編み3目編めたらまた交互なので、次の長編みと長編みの間のスペース、ここには長編み1つと鎖編み1つともう一度長編み1つ、このような編み方になっていきます。では
次の角からも同じように繰り返し編んできて、立ち上がりの少し手前まで編んでいきます。ぐるっと編んできて最後の角までこちら編んでいます。では続き、長編みと長編みの間には長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つです。次の長編みと長編みの間のスペース、ここには長編みを3目、1、2、3目。では最初の鎖編み3目の立ち上がりに来たので、前の段の鎖編み3目と長編みの間、ここにも長編みを1つ編み入れて、鎖編み1つ編んで、最初の鎖3目目、ここに引き抜きます。5段目ができました。では次6段目。6段目も4段目と同じように編んでいきます。偶数段はこの編み方になります。鎖編み1、2、3目で立ち上がって、偶数段の六角形の角の編み方は、前の段の鎖2目のスペースに長編みを1つ、鎖編み1つ、長編み1つを編んだら、鎖編み2目です。1、2。さらに同じスペースに長編みを1つ、鎖編み1つ、長編みを1つ編んでいきます。これが偶数段の角の編み方になります。そしたらまた次の角までの長編みと長編みの間、長編みと長編みの間、2、長編みと長編みの間、3、長編みと長編みの間、4、4つスペースに偶数段は長編み1、鎖編み1、長編み1をすべて編み入れていきます。長編み1、鎖編み1、長編み1。偶数段は長編みと長編みの間に長編み1つと鎖編み1つと長編みを1つになります。なので偶数段は角もすべてこの編み方になるので、鎖2目はもちろん角には入るのですが、ずっと長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つという形になっていきます。ではもう一度やっていきます。まず次の角に来たので、この角も長編み1つと鎖編み1つと長編み1つの間に鎖編みを2目、1、2で、また同じスペース、角のスペースに長編み1つと鎖1つと長編みを1つです。で、また次の鎖2目のスペースの角、ここまでの長編みと長編みの間のスペース、ここに長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つ、これを繰り返していきます。長編みと長編みの間のスペース、長編み1つ、鎖1つ、長編み1つ、長編みと長編みの間のスペース、長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つ、長編みと長編みの間のスペース、ここに長編み1つ、鎖編み1つ、長編み1つで、次はまた角です。ではこの編み方で繰り返して最後の方まで編んでいきます。はい、ぐるっと編んできて最後の角にもここ編み入れたところです。では角を編み終わったところから次の長編みと長編みの間のスペース、ここにも長編み1、鎖1、長編み1、次の長編みと長編みの間のスペースにも長編み1、鎖1、長編み1、次の長編みと長編みの間のスペース、
ここにも長編み1、鎖1、長編み1と編んできたら、最初の立ち上がりに戻ってきました。では前の段と同じように立ち上がりの鎖3目と次の長編みの間のスペース、ここにも編み入れて終わっていきます。長編み1つ編んで、鎖編みを1つ編んで、鎖3目目に引き抜きます。すべての段編み終わり方は同じになっています。6段目まで編めました。で、だんだんと六角形なのでぐにょぐにょっとなってきますが問題ありません。最後畳んでね、角とこの隣り合わさった角をこのように合わせて畳むと、こんな感じでカーディガンの前身ごろ、お袖、後ろ身ごろなんていう形になっていきますので、だんだんうねうねとぐにゃぐにゃとなっていくのは問題なく編めている証拠です。では5段目と6段目でお伝えした通り、奇数段は六角形の角は長編み3目、鎖2目、長編み3目、その後角に行くまでは長編み1、鎖1、長編み1と長編み3目というのを交互に編んでいきます。必ず角の手前は長編み1、鎖1、長編み1になっているはずです。そして偶数段は角は長編み1、鎖1、長編み1の間に鎖2目を入れ込んで、角から角までの間もすべて長編み1、鎖1、長編み1を編み入れていく。段数が増えるにあたり、角から角までの間に編み入れる回数は増えていきます。ではこの方法でメインカラーで11段目まで繰り返し編んでいきます。11段目まで編んできました。11段目の最後、引き抜く時です。まず鎖3目目に針を入れたら、次の段で色を変えていきたいので、差し色の方の毛糸を用意します。後ろで糸端を押さえておいて、この時に差し色の方で引き抜きます。12段目、差し色の色で編んでいきます。編み方は偶数段と同じ編み方になります。鎖1、2、3目で立ち上がって、で裏側の差し色の糸端、編み始めの糸端は編みくるんでいきますが、編んできた糸はここに置いていきます。編みくるまずにいきます。では編み方は同じなので、鎖2目のスペースに針を入れたら、針の上に差し色の方の糸端を置いて編みくるんで編んでいきます。偶数段なので長編み鎖1、長編み1、角は鎖2目を挟んで、もう一度長編み1、鎖1、長編み1です。それではこのままこの糸端はしばらく編みくるめなくなるまで針の上に置いて編みくるみながら編んで、偶数段の編み方でぐるっと一周編んでいきます。最後の方まで編んできました。立ち上がりのところもいつも通り前の段の立ち上がりの鎖編みと長編みの間に針を入れて長編みを編みます。この時に裏側を見ていただいて、メインカラーの糸、こちらを針の右側に置いておきます。それでから引き抜きます。で長編み、鎖編み1つして鎖3目目に引き抜きます。で引き抜く時、またメインカラーの糸に変えていきます。今編んできた糸は針の上に置いて、メインカラーの糸で引き抜いていきます。これで12段目が編めました。では13段目、またメインカラーで編んでいきます。鎖3目で立ち上がって、13段目奇数段になるので奇数段の編み方で編んでいきます。で裏側見ていただいて、この赤い糸、差し色の糸はまた次の段でこちらの糸で編んでいくので、ここに置いておきます。特に編みくるまずにこのまま奇数段の編み方で編んでいきます。はい、
最後の方まで編んできました。ではまた先ほどと同じように立ち上がりの鎖編み3目と長編みの間、ここにも針を入れて裏側見ていただいて、今度は赤い糸を針の右側に寄せてから長編みを編んでいきます。で、長編み編めたら鎖1目して立ち上がり1、2、3目、3目目に引き抜くときにまた赤い糸に変えていきます。このまま赤い糸で引き抜きます。13段目が編めました。では次14段目、鎖編み3目で立ち上がってこのまま差し色の毛糸で編んでいきます。で、またこちらのメインカラーの糸はここに置いたまんま編みくるまず編んでいきます。14段目なので偶数段の編み方になります。それではぐるっと1周編んでいきます。ぐるっと編んできました。14段目最後、また立ち上がりの鎖3目と長編みの間にも針を入れて、置いておいたメインカラーの糸は右側に倒してから長編みを編みます。そしたら鎖編み1つして1、2、3目目、鎖3目目に引き抜く時にまた次15段目はメインカラーで編みたいのでメインカラーの糸で引き抜きます。では次15段目メインカラーで編んでいきます。奇数段なので奇数段の編み方で編んでいきます。次の16段目では差し色で編んでいきたいのでこのまま編みくるまずこちらに差し色は置いておきます。ではこのまま15段目奇数段の編み方で編んでいきます。15段目最後の方まで編んできました。では最後前の段の立ち上がりの鎖3目と長編みの間に針を入れて差し色の糸は右側に置いてから長編みを編んでいきます。長編み編めたら鎖編み1つ、立ち上がり鎖1、2、3目目に針を刺してメインカラーの糸は置いておいて16段目差し色で編んでいくので差し色の糸を引き抜きます。では次の16段目鎖3目で立ち上がって差し色の糸で偶数段の編み方で編んでいきます。で次の17段目またメインカラーで編みたいのでこちらのメインカラーの糸はこのまま編みくるまず置いておきます。それでは偶数段の編み方でこのまま差し色で編んでいきます。はい、16段目ぐるっと編んできました。では立ち上がりの鎖3目と長編みの間に針を入れてメインカラーの糸は右側に倒して長編みです。鎖編み1つ編んだら1、2、3目目鎖3目目に針を入れて今度はメインカラーで引き抜きます。そしたら一度差し色は16段目でおしまいになるので糸処理できる分だけ残して糸カットしてしまいます。次17段目から25段目までこのままずっと同じように偶数段奇数段と編み方は一緒になるので編んでいきます。でこの最後にカットしておいた糸端は編みくるんでいっちゃいます。それではこのまま17段目から25段目までメインカラーで編んでいきます。17段目から25段目までメインカラーで編んできました。25段目の最後引き抜く時にまた次の段で差し色の毛糸に変えていきたいので長編み鎖1としたら立ち上がりの1、2、3目目ここに針を入れて新しく差し色の毛糸で引き抜きます。次の26段目から29段目まで先ほどの12段目からと同じように差し色とメインのカラーを交互に1段ずつ編んでいきます。編み方は今まで通り偶数段奇数段と
繰り返し同じ編み方になっています。一段ずつ交互に編んでいくので、メインカラーの糸はここに置いておいて、差し色の糸端だけ針の上に置いて編みくるんでいきます。それでは29段目まで差し色の毛糸とメインカラーの毛糸一段ずつ交互に編んでいきます。はい、29段目最後の方まで編んできました。最後の段はメインカラーの毛糸になっています。では最後、立ち上がりの鎖3目のところに長編み1つと鎖編みを1つして、鎖編み1、2、3目目、ここに引き抜いて、一度鎖編みを1つしてから糸処理できる分だけ残してカットです。ちょっと画面に入りきらなくて申し訳ないのですが、六角形の本体ができました。こちらどこでもいいので、六角形の角と角をこのように合わせると自然にこのような形になります。こちらが前身頃、そしてこちらがお袖部分、こちらが後ろ身頃の半分という形になっています。今表を外に向けて折ってみましたが、次肩の部分をつなげていきます。その時は裏から編んでいきたいので、この編み地を中表に折っていきます。なので一度開いていただいて、裏側が自分の方を向くようにした状態で、またどこでもいいのでこの六角形の角と角を合わせます。中側に表の編み地が来るように、外側に裏の編み地が来るようになっています。このように折ったら次肩部分をつなげていきます。それでは編み方手順2つ目、肩をつなげていきます。裏側が外を向いている中表の状態にしたら、編み地を合わせて角の鎖2目のスペース、ここに針を入れます。ここから新しい毛糸でスタートです。メインカラーの毛糸で編んでいきます。では新しい毛糸を後ろにセットしてこのまま引き抜きます。鎖編み1つで立ち上がって、今針を入れた鎖2目のスペースにもう一度針を入れます。編み地2枚ともに針が入った状態です。この糸端は針の上に置いて編みくるんでいきます。ここから細編みです。すくったら引き抜いて2本一気に引き抜きます。これが細編みです。そしたら1つの目に1つずつ細編みを編んでいきます。次は長編みの頭になるので、ここ、そして反対側の編み地も長編みの頭、ここに針を入れて、この糸端は針の上に置いて引き出して2本一気に引き抜く細編み。次の長編みの頭にも針を入れて、反対側の編み地の長編みの頭、ここに針を入れて糸端針の上に置いて引き出して2本一気に引き抜く。これを繰り返していきます。次の長編みの頭、引き出して2本一気に引き抜きます。これで鎖2目のスペースに細編みを入れた後、長編み3目の頭に細編みを1つずつ編んでいます。次長編み1、鎖編み1、長編み1と編んでいるところも、まず長編みの頭に両方ともの編み地針を入れたら細編みを編んで、次の鎖1のところはこのスペースに針を入れちゃいます。反対側の編み地も鎖1のスペース、ここに針を入れて細編み1つで、長編みの頭、次の長編みの頭にはこのまま針を入れて、反対側の編み地も次の長編みの頭に針を入れて細編み。このように長編みの頭と鎖編みのスペースに一つずつ細編みを編んでいきます。これで最後までつなげていっちゃいます。それではこのまま最後の方まで編んでいきます。最後の方まで編んできました。で、先ほど六角形編み終わった時に
ここ鎖1つして糸をカットした部分があります。この立ち上がりの鎖3目めも長編み1つとして数えているので、鎖3目めに針を入れて細編みです。でこういう糸端は編みくるめそうだったら編みくるんでいっちゃって糸処理を一気にしてしまいます。最後、鎖2目のスペースです。この鎖2目のスペースに細編みを1つ編んでおしまいになります。細編み1つが鎖2目のスペースに編めたら、鎖編み1つして、また糸処理できる分だけ残してカットです。先ほど編みくるんできた六角形の方の糸端は少し戻ってカットしちゃいます。では今裏を向いているので表に返してみます。お袖部分を持って表に返すとこんな感じで肩のところお袖部分までつながっています。肩までつなげたものを2枚用意するとなんとなくカーディガンの形になってきました。では次に袖口をぐるっと編んでいきます。編み方手順3番、袖口を編んでいきます。先ほど裏側からつないできた肩の部分がこちらになります。ここから新しく糸をつけてぐるっと袖口を編んでいきます。裏側から細編みでここ編んでありますが、その1本を取ります。肩をつないだ時にできた1本です。袖口部分は差し色の糸を使います。裏側に糸を置いておいて、ここで引き抜きます。鎖編み1つで立ち上がります。では袖口部分1段目です。次、鎖2目のスペースがありますが、ここは肩をつなげる時に細編みを編んでいるので、その隣の長編みの始めの目、ここに針を入れてスタートさせます。この糸端は針の上に置いておきます。このまま細編みの4目一度を編んでいきます。まず1つ目引き出して針に2本糸がかかった状態で、そのまま次の長編みの頭に針を入れます。この糸端は針の上です。また引き出して今2回引き出せました。では針に3本糸がかかった状態で、また次の長編みの頭に針を入れて糸端は針の上に置いておきます。引き出す。針に1、2、3、4本糸がかかった状態で、さらに次の長編みの頭、ここに針を入れます。糸端針の上に置いたまま引き出して、針に1、2、3、4、5本糸がかかった状態で糸を引っ掛けてこのまま引き抜きます。これで4目一度が1つできました。ここ最初の目になるので、もし不安な方は今できた4目一度の最初の目、ここにマーカーをしておきます。これを繰り返していきます。次の目は鎖1つのスペースになるので、ここにまず針を入れて引き出す。1回目、次の長編みの頭に針を入れて引き出す。2回目、次の長編みの頭に針を入れて引き出す。3回目、次の長編みの頭に針を入れて引き出す。4回目、1、2、3、4、5本針に糸がかかった状態で糸をかけてそのまま一気に引き抜きます。これで4目一度が2つできました。このまま繰り返していきます。次の長編みの頭引き出す。次の長編みの頭引き出す。次は鎖1つのスペースになるので、ここに針を入れて引き出す。次の長編みの頭に針を入れて引き出す。針に1、2、3、4、5本糸がかかった状態で針に糸をかけてそのまま一気に引き抜きます。ではこの4目一度の方法でぐるっと1周1段目編んでいきます。はい、ぐるっと1周編んできました。真四角だったお袖がキュッとすぼまったような形になっています。では最後の4目一度をしていきます。次の長編みの頭に針入れて引き出して1回、2回、
3回で、そしたら4回目この鎖2目のスペースに来ました。最初の編み始めはこの鎖2目のスペース編み入れなかったのですが、ここ鎖2目のスペースに4回目を編み入れます。1、2、3、4、5本針に糸がかかった状態で一気に引き抜きます。これで最初の4目1度の目、マーカーをしていた目に針を入れて引き抜き編みです。これで1段目が完成です。次、鎖編みを斜め編んでいきます。このまま1、2、3、4、5、6、斜め編んだら、袖口の一番端から袖の本体に向かってジグザグジグザグとこのような編み方で編んでいきます。ではまた次、ここから1段目とします。鎖編み1つで立ち上がって、鎖斜め編んだ斜め目の上1本を拾って、ここから細編みを編んでいきます。1、2、3、4、5、6、最後です。7、鎖編み斜めに1つずつ細編みを斜め編んできました。そしたら先ほど編んだ1段目の4目1度でできた目、先ほど鎖編みを立ち上がったのはここの目なので、次の目、ここに引き抜き編みです。引き抜き編みを1つ、引き抜き編みが1つできたら、この編み地を返すようにして細編みの頭、斜め目の細編みの頭をこう1本だけを拾って細編みです。1、次の目も向こう1本だけを拾って、2、次の目も向こう側1本だけを拾って、3、次の目も向こう側1本だけを拾って、4、次の目も向こう側1本だけを拾って、5、次の目も向こう側1本だけを拾って、6で、最後この一番端になる目、ここは細編みの目2本ともループを拾います。これで細編みです。袖口の一番端の目はずっと2本ともループを拾って、それ以外のところは向こう1本を拾うと繰り返していきます。ではまた3段目です。鎖編み1つで立ち上がって編み地を返して、端の目は2本ともループを拾って細編み、次の目から向こう側1本だけを拾って細編み、これを繰り返していきます。全部で細編みは斜めになります。細編み斜め編めたら1段目の4目1度下目に戻ってきて、次の目、ここに引き抜き編みを1つです。引き抜き編みが1つ編めたら編み地を返して、前の段の細編みの斜め目、ここの向こう側1本を拾って細編み、次の目も向こう側1本を拾って細編み、向こう1本、向こう1本、すべての目に向こう側1本を拾って細編みしたら、最後の端の目だけは2本ともループを拾って細編みです。4段編めました。5段目も鎖1つで立ち上がって編み地を返して、端の目は2本ともループを拾って細編み、それ以降は向こう側1本だけを拾って細編みです。全部で細編み斜めになります。斜め編めたら1段目の4目1度下目に戻ってきて、引き抜き編みを1つ。ではこの編み方で1段目の4目1度がなくなるまでぐるりと編んでいきます。ぐるっと1周編んできました。最後の目にも引き抜き編みをして、このまま細編みを編んで、でこの次のここ目に見えるところは1段目編み終わって引き抜いた目になるので、ここには編み入れません。では
最後の細編みを編み終わったところで一度糸を引き抜いてしまいます。このお袖の細編み斜めの長さの3倍ぐらいの糸を残してカットしてから引き抜いていただけると良いです。そしたらとじ針に通してこのまま細編みの頭と編み始めの鎖編みの目を拾って一つずつかがっていきます。次の目も細編みの目と編み始めの鎖編みの目を拾って2、次の目、次の目、4、次の目、次の目、6、最後斜め目、7、斜めかがれたらこの1段目の目から裏側に糸を出しておいてこのまま裏側で糸処理です。裏の編み地だけを拾って袖口が編めました。